いたしました。ただいま点検しております。今しばらくお待ちください。ただいま現場では点検を行っておりますので、今しばらくお待ちください。それでは大変ご迷惑をおかけし、申し訳ございません。それでは大変ご迷惑をおかけし、申し訳ございません。また今運転士が線路内を点検しております。今しばらくお待ちください。
大変長らくお待たせしております。ただいまの情報によりますと、小動物と接触した模様です。車両点検を行い、運転を再開いたします。今しばらくお待ちください。運転士が到着次第、車両点検を行い、運転を再開いたします。今しばらくお待ちください。大変ご迷惑をおかけし、申し訳ございません。大変長らくお待たせしております。車両点検を行い、運転を再開いたします。しばらくお待ちください。まもなく運転の再開の見込みです。大変ご迷惑をおかけし、申し訳ございません。大変長らくお待たせいたしました。まもなく運転を再開いたします。
大変長らくお待たせいたしました。まもなく湯河原町に到着します。本日は小動物接触のため電車の到着は大幅に遅れました。大変ご迷惑をおかけし申し訳ございません。扉が閉まります。ご注意ください。Station number F12. The doors on the left side will open. Please be careful. 本日は車両点検を行いました。小動物接触のため車両点検を行いました。本日は大変ご迷惑をおかけし申し訳ございません。扉が閉まります。ご注意ください。右側の扉が開きます。ご注意ください。本日は小動物接触のため車両点検を行いました。電車の到着が大幅に遅れました。大変ご迷惑をおかけし申し訳ございません。はい、開館です。
番乗り場から電車が発車します。